8かな。58.6かな。59.1と。59ちょうど。はい。錆びてるな。じゃあそうでもないね。ブッシュがへってんな。モンローってないな。ないのか。書いてあるかな。こう書いてある。モンロー。今回つけたのが強化アッパーマウントベースラストベアリングを交換ということです。